にちは、セイクス坪志和と申します。第23回1988年は崩壊というテーマで裸のラリーズを掘り下げていきたいと思います。1988年、ソビエト連邦におけるゴルバチョフ大統領の提唱したペレストロイカという政治改革運動によって、ソビエト連邦は民主化の方向へ向かいます。これは硬直化した社会主義体制の中の産業構造改革であり、実質的には社会主義体制の放棄と言えるでしょう。その背景には官僚主義が跋扈したことがあります。1970年代から80年代にかけてのブレジナフ政権時代は縁故主義が横行し、政治が腐敗したことにより産業は非効率化しました。さらに軍備拡張競争や1970年代後半のアフガニスタン紛争への社会主義政権への軍事支援も相まって経済は消耗し、その結果市民の不満が増大していきます。ゴルバチョフはそうした状況下の1980年代後半に指導者として難しい舵取りを任されました。1988年5月にはソビエト軍がアフガニスタンから撤退し、1989年には冷戦の終結を宣言します。これらの一連の動きは必ずしも円満に行われたわけではなく、連邦政府内部でも不満が渦巻いていたわけですが、ともかくも現在のロシア連邦へと至る一応の道筋が立てられたのが1988年頃だと言えるでしょう。この年公開された映画で存在の耐えられない軽さがあります。この映画は1968年のプラハの春、社会主義体制の中での変革運動からソビエト軍の侵攻によってそれが潰されるといった出来事の中で、そこに生きた人々の運命が描かれています。3人の主人公はプラハを去りますが、そのうち2人の夫婦はまた帰国という選択をします。それはより過酷な運命を意味しました。脳外科医だった主人公の1人は服従しないことで職を追われ窓拭きになり、自由な発言は禁じられます。存在の軽さとは、一つには軽薄さ、人生の責任のなさがありますが、もう一つには自己決定、どこで生きるとかどうやって生きるだとかにおける自由さを意味します。それは能力的な部分で言えば、どの国の言語を使えるのか、例えば日本語しか使えず特殊な能力がなければ日本でしか生きられません。またその土地の文化に適応できるのかも非常に重要です。私が注目したいのはこの時のソビエト軍侵攻の描写です。加藤周一が記したこの時のプラハのルポルタージュで、言葉と戦車によれば、人々は突如やってきた戦車に対して武器ではなく言葉で対抗したとされています。また報道、写真や映像でいかに不当なことが起きているかを周知しようとしました。ソビエト軍に対してプラハの一般人は戦車によじ登り、言葉で彼らの不当を直接糾弾しました。その言葉の力によって自分たちの行為が解放だと信じていた兵士は涙を流すことすらあったということです。1968年の夏、小雨に濡れたプラハの街頭で相対していたのは、圧倒的で無力な戦車と無力で圧倒的な言葉であった。そうしたイデオロギーが20年の後ようやく自壊したのであり、アメリカで制作されたこの映画はしかし勝者も幸福も存在しないまま終わります。他方日本ではこの年の秋、昭和天皇の体調が悪化し、メディアはこぞって自粛のムードを演出しました。例を挙げれば歌番組やバラエティ番組が打ち切られ、その年の祭りと名が付くものの相当数が中止され、経済も打撃を受けました。現在の昭仁上皇が2016年8月8日にお気持ちを表明する際に、天皇が健康を損なった際の社会の停滞に対する懸念を示されたことも記憶に新しいと思いますが、そうした発言にはこの時期の出来事が背景にあるのではないかと推察されます。そうして1989年1月7日、昭和天皇が崩御されます。戦前は陸海軍の統帥権を持つ主権者として、戦後は主権者である国民の総意として日本国と国民統合の象徴として憲法で規定された天皇ですが、昭和という時代の歴史の断層を一手に引き受けた存在だったということができるのではないでしょうか。その生涯が連続する歴史そのものとしてありながら、戦後に規定された日本国と国民統合の象徴という役割は全く新しいものです。そうした中で天皇は憲法で規定された範囲内での振る舞い、つまりは象徴の解釈に苦慮されたと思います。いずれにせよ歴史の断層としての先の大戦とその失敗、そして敗戦はここにおいて決定的に国民の記憶から消えていくことになったと言えるでしょう。この時期にデビューしたバンドの中で特筆すべきものとしてブルーハーツが挙げられます。
1988年には3枚目のアルバムトレイントレインを発表しています。ブルーハーツは河本大翔さんと真島正俊さんが中心となって結成されたバンドで、そのスタイルはパンクバンドの形式をとっていますが、その歌詞は例えば第16回対立の会で語ったスターリンなどのように欺瞞的社会への破壊衝動などとは異なり、よりナイーブにそうした社会に生きる人々の疎外感に寄り添う歌詞が共感を呼びました。しかし疎外感を持った人々へ寄り添った結果として、その音楽は毒気を抜かれ、まさに体制補完的な機能を持ったと言えるでしょう。つまりこれは過酷な現実社会を変革するのではなく、過酷な現実を過酷なまま生きる糧であると言えます。これは第7回 B において説明した雑種文化論に即して言えば、外来のパンクロックというものの強烈な日本化といえ、その際に働いた力学方向は第2回謎において語ったミュージシャンが大衆を教え導くという方向と真逆のベクトルだったと言えるでしょう。人々の弱さに寄り添い、低いところから上を眺める存在として意見する役割は宮廷道化師を思わせます。道化師は時には王や貴族を楽しませるだけでなく、批判するために使えます。その批判の権利は愚者こそが神聖に触れているという思想によって担保されました。現代においてはその神聖は大衆の権力と結びつき、本当の弱者や被害者ではなくても自己を弱者、被害者と装うことによって自身を不可侵の権威化するという手法は、昨今ではネットリンチなどでよく見かける問題でしょう。映画監督の伊丹十三さんの父親で、自身も映画監督である伊丹万作さんが戦後に書いた戦争責任者の問題という文章があります。この文章は現在の社会を見る際にも非常に有効な視点を与えてくれます。太平洋戦争の終結後、自由人映画連盟という団体が映画界の戦争責任者を指摘し、その追放を主張するということになり、その首相者の中に自分の名前も混じっているということを聞きつけた伊丹さんが書いた文章です。伊丹さんは自由人映画連盟に名前を連ねていたわけですが、それはその趣旨がただ文化運動と記されたからと経緯も書かれています。そこから引用すると、多くの人間が今度の戦争で騙されていたという、皆が皆口を揃えて騙されていたという、私の知っている範囲では俺が騙したのだと言った人間はまだ一人もいない、騙されていたというイチゴの持つ便利な効果に溺れて一切の責任から解放された気でいる多くの人々の安易極まる態度を見るとき、私は日本国民の将来に対して暗淡たる不安を感じざるを得ない。騙されたと言って平気でいられる国民なら、おそらく今後も何度でも騙されるだろう。いや、現在でもすでに別の嘘によって騙され始めているに違いないのである。これら文章は人々の弱者の皮をかぶって無反省な神聖なる被害者としての振る舞いが指摘されていますが、さらに伊丹さんは悪に関してこう書き記しています。騙されたということは不正者による被害を意味するが、しかし騙された者は正しいとは古来いかなる辞書にも決して書いてはいないのである。私はさらに進んで、騙されるということ自体がすでに一つの悪であることを主張したいのである。あんなにも造作なく騙されるほどに批判力を失い、思考力を失い、信念を失い、家畜的な猛獣に自己の一切を委ねるようになってしまっていた国民全体の文化的無気力、無自覚、無反省、無責任などが悪の本質なのである。以上のように国家を巨大な失敗へと導いたのは個々人の無責任であり、それが悪の本質だと伊丹さんは述べています。話を昭和天皇に戻しましょう。昭和天皇の象徴としての振る舞い、憲法における自身の規定を解釈することに苦慮されたという私の考えについては先ほど述べました。憲法学者の木村壮太さんの言葉を借りれば、憲法は立憲主義を実現するための最高法規です。さすがに日本が立憲主義国家であることは否定のしようがないと思いますが、では立憲主義とは何か、木村さんは3つの要素を語っています。1つ目は過去に政治権力がやった失敗を繰り返さないためのルール、安全装置。2つ目は外交宣言として民主的国家であると他国に認知されるためのもの。3つ目はその国の物語を意図せずに象徴してしまうものであるとしています。3つ目の物語の解釈について日本国内では対立があります。それが日本国憲法が戦争に負けたことによって他国によって押し付けられたのだというものと、他方それが権力の専横な振る舞いからの解放だというものです。
私が言及したいのは一つ目の国家権力の行った失敗を繰り返さないためのルールとしての立憲主義です。先の大戦において日本は負けたので、その時点での統治権の総乱者としての天皇裕仁は大日本帝国憲法を廃して日本国憲法の制定を受け入れました。日本国憲法の第1章において権力の所在が国民にあるとするのと、それ以前の失敗した権力、すなわち大日本帝国憲法上の統治権の総乱者としての天皇の規定はセットになります。ここにおいて天皇は戦時の権力の失敗を全て背負ったことになります。無論戦争犯罪者は裁かれました。しかし失敗の歴史を象徴という形で体現した人間は他にいません。考えたいのは市民の意識です。立憲主義は過去に政治権力がやった失敗を繰り返さないためのルールですが、伊丹万作さんの先日の文章は今後も変わらずに失敗するだろうということですし、それは立憲主義が市民に浸透していないということが言えるでしょう。それは天皇が歴史存在として背負ったものと比較してあまりに軽いと言わざるを得ません。ブルーハーツに話を戻しましょう。彼らは初めこそ社会的メッセージを歌いましたが、そういった方向性は活動後期には薄れていきます。それは弱さが持つ神聖を放棄することであり、表現においては誠実な決断であったと思います。彼らの音楽は大衆を鼓舞する素晴らしいものです。それは弱さに訴える必要がないほど言葉の力が優れているからです。しかしながら無垢の大衆という観念はまさに大衆によって支持され、そうした方向は現在まで通じていると考えられます。翌年1989年にはテレビにおけるバンドコンテストである生かすバンド天国が開始されます。この番組ではミュージシャンが演奏する最中に審査員が赤ランプを点灯させると、演奏している画面が小さくなり、全ての赤ランプが点灯すると画面が消えるという演出がなされました。ここにおいては直接的に大衆の高さと芸術の低さが視覚化された例だと言えるでしょう。現在におけるミュージシャンが政治的発言をすることは忌避され、大衆が要求する娯楽をひたすら提供するだけの、ある意味では思想信条の自由といった基本的人権が無視された存在になったのはこの時期に由来すると考えられます。例えば昨今のコロナパンデミック化においては、ミュージシャンはどんな状況であろうと音楽を作り続ける以外にないと、わざわざ一市民の権利を放棄するような発言で支持を集めます。ここにおいてロックミュージシャンがロックミュージックを演奏するロマンチックな意味、意識変革としてのロックは崩壊し、高き大衆の下部に位置しながら大衆を楽しませる道化に堕落する原型が形作られたと言えるでしょう。ロックミュージシャンから言葉の力は奪われました。この年裸のラリーズ、水谷さんは記録では7月28日のライブを最後にフランスに渡ったとされています。それは冷戦下のイデオロギーが崩壊し、戦後というねじれが崩壊し、大衆が終戦後ずっと変わらずに無垢の神聖を自認し、そしてロック音楽のロマンチックな意味が崩壊したことと時が重なります。それはいかなる決断だったでしょうか。この国でロックミュージックをやること、人々の変革への希望を音楽に乗せて活動することは極めて困難な状況だったと言えるのではないかと思います。それは文字通り一つの時代の終わりだったと言えるでしょう。そしてその根源には第11回アナキズムで紹介した芥田正彦さんの言う原爆の光とゼロの場所、グランドゼロから続く人々の歩みに一つの評価を下したと考えることもできると私は考えます。1988年崩壊でした。ソビエト連邦の崩壊へと至る時期、私は北海道稚内市という町で暮らしていました。ここは日本最北端の港町ですし、ソビエトは最も身近な外国でした。サハリンの少年サッカーチームと試合をしたり、1990年にはサハリンで大やけどを負った3歳の子供を治療するために超法規措置によって北海道に移送し治療をしたことも記憶に残っています。1988年のペレストロイカ後のソビエト連邦崩壊によって稚内で何が起きたかというと、ロシアの漁船が大量に寄港することになりました。それはカニなどの密漁船が大半だったようです。市内ではロシア人漁師をよく見かけましたし、ロシア人専門の土産屋もありました。また一人で港を歩いているとロシア人にさらわれるという噂すらありました。そうした状況は数年間続きましたが、市内のロシア人はプーチン政権誕生の後急速に姿を消して今は見る影もありません。密漁などの違法行為は基本的に国家の統制力が弱い時に発生するということを肌身で感じます。海の上というのは法律が及びません。
例えば沖で海に突き落とされたら監視するものがありませんから事故死で片付けられるかもしれません。前回語った自然とはそういうことで、国家権力が弱体化すると社会や秩序が後退し自然が顔を出します。自然とは社会が後退した時に立ち現れる生命の荒々しさです。私には当時のロシアの東の果ての漁師たちに国家の力がの弱まった時、その運命と格闘している姿が見られたのです。ソビエトの市民の不満を募らせ連邦を崩壊に導いた官僚制と腐敗した政治状況は現在の日本と類似する点があります。すぐに出せる例はやはりパンデミック化のオリンピックです。それは大失敗に終わることがすでに自明です。東京大学などで試算が出されているように、大会が開催されるのと開催されないのとでは感染者に有意な差が見られます。それは開催しなければ失われなかった犠牲者を意味します。またその会場、国立競技場を建設するために立ち退きを余儀なくされた高齢者など、政治権力の専用によって人権が侵害され我々国民の生命、財産は危険にさらされました。その原因は我々主権者である国民が無能であるがゆえに権力の専用を許したからです。伊丹万作さんの考えを借りれば我々が悪だったのです。我々がいつまでも弱者のふりをして何もしなければいつまでも権利は蹂躙されます。裸のラリーズはロックミュージックがその受け手である大衆の要求によって弱者でいることの担保となり下がった時にその歴史を一度終えたと言えるでしょう。しかし自然、性の狂気は秩序が後退した時にまた何度でも出現します。その時我々は言葉の力を再度必要とするはずです。それがロックミュージックにおけるものかどうかは分かりませんが、次回第24回は年代をまとめて1989年から1991年としたいと思います。テーマは忘却です。気に入りましたらチャンネル登録やいいねをいただけると大変に励みになります。どうぞよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。坪内一雄でした。